船橋6レース AI 予想の時間なのだ。本命2番長谷野凱旋。船橋コースでの連帯率は100分である安定感は魅力です。持ち時計1分37秒3はメンバー屈指。能力は1枚以上です。張田昇騎手との相性も抜群で、ここは揺るぎない本命です。対抗5番グラムスコイ。船橋戦も 100M での上がり最速タイを記録しています。笹川騎手の継続騎乗で安定した先行力を発揮できるでしょう。持ち前のスピードで本命馬を追走する展開に持ち込みます。注目はナウマなのだ。8番ブレイズエッジ。門別からの大輸送で体力ゲージはゼロかもしれませんが、能力自体は高い牝馬。三鴨騎手がどう持ってくるか期待。 54kg の恩恵を生かし一発逆転を狙っていただきます。参考になったらチャンネル登録よろしくなのだ。